こんにちは、ミミルです。皆さん、タイムディフェンダーズの事前登録はもうお済みですか？まだ事前登録していない方は概要欄の URL から今すぐ登録してくださいね。今日はキャラクターたちの最新の 3D モデリングを公開しちゃいます。クローズドベータテストで見たキャラクターたちがどんな風に変わったのか、私と一緒に見ていきましょう。最初は主人公のジンから行ってみましょう。ジンは顔全体が変更されてますね。髪型も前よりおしゃれになってる。以前は少し丸い感じだったけど、今はシャープな印象になったかな。主人公らしいかっこよさが出てていいですね。ジン、またね。次はジンの妹、ユリを見てみましょう。ジンほど大きな変化ではありませんが、まつげと瞳を中心に可愛く調整されてますね。前髪も少し変わってますが、なんといっても一押しはこのラブリーチャーミングなほっぺた。続いてタイムデュエンターズの看板娘、ブリガンティアを見てみましょう。だいぶイメージが変わりましたね。以前は太い眉毛に鋭い目で、いかにも女戦士ってイメージでしたが、今は女性らしい感じになった気がします。なんだか少しツンデレっぽい印象もしますね。ゲームではどのような活躍を見せてくれるのか楽しみです。おー、メテウス。メテウスはとってもかっこよくなりましたね。憂鬱そうな印象からグッとクールでイケメンのサイエンティストにイメチェン。思わず見とれちゃいますね。次は強力なヒーラーのブライド。ブライドも随分印象が変わりましたね。目がキラキラしていて、前よりも活発そうな印象を受けますね。前髪も整えてるし、顔もなんだか小顔になってて、より可愛くて綺麗な女性って感じです。そして最後に紹介するのはメカニック少女のアキラ。眉毛と目の距離が少し縮まってて、女の子らしい可愛さが増してますね。目の色も澄んだブルーにチェンジしてて、なんだか前よりも賢そうな印象になった気がします。さて、今回はクローズドベータテストから 3D モデリングが変わったキャラクター6人を紹介しました。見てみた感想はいかがでしたか？6人以外も多くのキャラクターのデザインが変更されているんですが、全部紹介できないのが残念です。また機会があればご紹介したいと思います。もちろん外見だけではないですよ。正式リリースに向けてたくさん調整をしていますので、ぜひご期待ください。それじゃあまたね。チャンネル登録、チャンネル登録。